動物もめでながら、動物好きとそうじゃない人も巻き込みつつお届けする番組です。また FM コザでは月曜日お昼1時から再放送でお届けしています。ということで FM コザでお楽しみの皆さんはこんにちはの時間帯でございます。 FM ギドワンでお聞きの皆さんはこの後夜9時55分頃までどうぞお付き合いください。ゆたしくです。今夜は久しぶりです。生放送です。わーい。ツイキャスで映像と音声を配信しております。 FM ギノワンのホームページから見ることができますので、そちらでもお楽しみください。というわけでツイキャスの方早くも入ってきてくれてますね。エヴァじゃない方のシンジさん、こんばんはと。こんばんは、お久しぶりです。いつもでも収録でもメッセージありがとうございます。愛知県のユーミーさんもこんばんは、ご無沙汰していますと。こんばんは。ユーミーさんね、だいぶご無沙汰してますね。今夜は来てくれて嬉しいです。9時55分10時前までゆたしくですよ。しんじさん、とりあえず画面に手を振ってみたって。私もじゃあ振っておく、振っておきますね。そしてじゅんさんから、あいちゃんこんばんは、久しぶりに動くあいちゃんが、あいちゃんかわいいと。あ、ありがとうございます。自分では読みにくいタイプのやつですね。かわいいっていう単語はね、嬉しいですよ。でもありがとうございます。そう、だいぶ収録放送が続いてたので、まあ基本的に収録番組ではあるんですけども、生放送できるときはやりますよと言ってなかなかできなかったね。やっと沖縄にも帰ってきて、今夜久しぶりに生放送です。もういつぶりかな、わからないぐらいだな。今年度に入ってもしかしたら初めてなのかもしれぬ。青いソニカさんもこんばんはーと。こんばんはー。皆さんぜひぜひ、ツイキャスの方でもね、コメントしながら番組に参加していただければなと思います。そして今日久しぶりにスタジオだから、ひろきくんこと、ロッキー、逆か、ロッキーことひろきくんだね。お久しぶりです、ミキサーの。よろしくお願いします。なんか焼けたね、すんごい焼けたね。遊んでるの夏。なんかちょっとね、チャラくなったっていう情報もあるけど、なんかあったのか。なんか歯の白さが目立つぐらい黒くなってるロッキーですが、今夜もよろしくお願いします。さて、川光愛のアニマルカンパニー。この番組は動物と暮らすをテーマにお届けします。現在募集中のメッセージテーマはアニマルエピソード。動物と一緒に暮らしている方、一緒に暮らす動物たちとのエピソード、はたまた日常で出会った動物たちとのエピソード、ぜひぜひ送ってきてください。そして今夜アニマル大喜利のコーナーはお休みでございます。そしてそして久しぶりすぎて私忘れ気味だったんですけど、生放送ではトークテーマというものを設けております。そうだったんです。今夜のトークテーマは動物と一緒に暮らしていくためにでございます。動物と一緒に暮らしていくためにどんなことができるでしょうか、私たちに何が必要でしょうか、ぜひ皆さんの考え、ご意見を送ってきてください。もちろんツイキャスのコメントでもお待ちしています。今日ね、久しぶりに生放送ですし、ツイキャスはね、生じゃないとできないので、ツイキャスのコメントをどんどん拾っていきたいなと思っておりますので、よろしくお願いします。メールアドレスはanimal@fmgino1.com、 アルファベットすべて小文字です。 animal animal@fmgino1.com までメッセージお待ちしております。あ、久しぶりにやるから息が切れてるね。大丈夫ですよ、最後までよろしくお願いします。それでは川光愛のアニマルカンパニー、今夜もスタートです。アニマルカンパニー、この番組はNPO 法人ワンズパートナーの会、つなぐ沖縄の協力と、ペットボックス沖縄の提供でお送りします。川光愛のアニマルカンパニ
センジさん、メールタイトルだけ違うけど、あ、そうなんだ、大丈夫ですよ、チェックしておきますね。トークテーマのやつだね、了解です。ユーミーさん、今日はのんびりなんですね。のんびり、ゆっくり、まったり聞いてください。10秒前9 8 7 6 5秒前4 3 2 1。アニカ、アニカン、アニマルニュース。アニカン、アニマルニュース。最近目にして気になった動物ニュースをお伝えします。今日はこちらのニュースです。愛犬、愛猫ロスに忌引き3日間、ペット保険会社が休暇制度。これとっても気になったんですけど、ペット向けの保険会社を保険を扱うアイペット損害保険という会社が2016年7月13日、ペット、犬、猫と同居している従業員を対象にした新しい休暇制度を7月1日から導入したと発表しました。同居するペットが亡くなった際に3日間取得できるペット死亡時の忌引きと、ペットと過ごすため1年につき2日間取得できるペット休暇の2種類を導入したそうです。忌引きは3日間、同会社では従業員の祖父母、兄弟、姉妹が亡くなった場合と同じ規定だということです。アイペット損害保険の担当者は、以前からペットを亡くした際に休暇が欲しいという要望がありました。犬や猫を飼う従業員が全体の 33% に上り、そうした人にも働きがいがある環境を整える必要があったと話しています。犬と猫にしか制度が適用されていない理由については、導入したばかりなので現状犬と猫に限っています。今後要望があれば対象を広げていくつもりですとコメントしています。このアイペット損害保険ですが、従業員には鳥やウサギ、金魚を飼育している人もいるということで、引き続きどういったこの制度が進んでいくのか注目したいなと思います。皆さんはどう思いますか？ペットが亡くなった時の忌引き。まあ、人が亡くなった時、親戚とか親とかもそうですけど、家族が亡くなった時に忌引きで休むっていうことはあると思うんですけど、なかなかペットが死んでしまった時に休むっていうのは一般的ではないですよね。私は動物好きですし、猫も一緒に住んでるので、この制度はとてもいいなと思うんですけど、ペットと一緒に暮らしてない方、まあ犬猫が嫌いな方っていうのもやっぱりいるので、そういった方々はこの制度どう思うんだろうかと思って、一応アンケートもね、あの番組のアニマルカンパニーのアカウントがあるので、そこでこの制度賛成か反対か、まあどちらとも言えないかっていうのをアンケートしたんですけど、まあまだちょっと始めたばっかりで票はちょっと少ないんですが、一番多いのはまあ賛成、このペット死亡時の忌引きという制度はありがたいと考える人がまあちょっと多くて、その次に多いのはどちらとも言えないというちょっと複雑な心境の方がいますね。まあでゼロじゃないんですけど、ありえない反対っていう人もやっぱりいました。まあどういった意見にも反対意見っていうのはあると思うんですが、どうでしょう皆さんは。例えば動物があんまり好きじゃない人で、会社が本当に忙しくって、もう人を手が足りない、もう本当にそれこそもう猫の手も借りたいというような現状の時に、うちの猫が死んでしまって忌引きを取らせてもらえないかという申請があった時に、もう本人、飼い主さんからしたら、動物飼った方はねすごくわかると思うんですけど、本当に辛いんですよね。
もう悲しみは本当に家族を失ったものと同じぐらい心に来るのでわかると思うんですけど、動物と一緒に暮らしたことがない方はそれを聞くとちょっとどうなんだろうって思う。こんなに忙しいのに休むの？猫が死んだぐらいでって思う人もいると思うんですよね。私としてはその猫ごときみたいな、猫ぐらいでっていうのがすごい悲しい、自分で言っててちょっとうわないなと思うんですけど、やっぱそういう人もいると思うんですよね。エブじゃない方のシンジさんから、どちらとも言えないに投票しましたが、会社の人が全員納得されているならありだと思いますと。ジュンさんからは仕事にもよるかなと思います。まあ、そうですよね。このiPet 損害保険という会社はペット向けの保険を扱っているということもありますし、まあ従業員にペットを飼っている人がたくさんいるというのも含めてだと思うんですけど、やっぱりペットに対しての理解力があるんですよね。だからこそこの会社では、まあ、いち早くそういった制度を作って導入して、まあ、導入したばっかりなので、今後どうなるかっていうのは、その犬猫に限らず鳥、うさぎ、金魚、まあ、はたまた他の動物、爬虫類とかもね、ペットとして飼ってる方もいると思うので、そういった動物に広がるのか、まあ、それがうまくいったら一般の会社でも導入してくる人がいるのかなっていうのも思いますが、愛知県のユーミーさんからは、私だったら取ると思うと。ユーミーさんもね、あのワンちゃん飼ってますもんね。やっぱり飼ってる方はね、取るんですよね。だって愛犬愛猫との最後の、もう亡くなってしまってもう最後一緒に過ごすひとときっていうのは、やっぱり飼い主さんにとってはすごい大事なものなので取るんですよね。私も絶対取ると思います。その制度が会社にあったら、そしてありがたいなと思います。それは普通の一般的な忌引と同じ扱いになるということで、ペットだからといって何かが違うとかっていうことでもないということなので、でそのちゃんとね、死亡届とかそういうお医者さんの診断書みたいなのは必要だということだったんですけど、もう一個ペット休暇というのも7月1日から合わせて導入しているということで、1年につき2日間取得できるそうです。これはもう普通の休暇、有給休暇と同じような扱いになっているそうなので、ペットと一緒に旅行に行きたいとか考えている方にとっては嬉しいですよね。有給プラスっていうことなので、でこの、まあ、ペットを飼ってるかどうかっていうのを証明するというか、確認しなくてもいいのかっていう話も会社自身にねあったんですけど、それはしっかりその従業員の人間性というか、もうしっかりそういうことはしないっていうのを信頼した上で、死亡届とかそういうものだけで、その実際にペット飼ってるかっていうのを細かくチェックはしないということだったんですよね。まあ、でもペットの保険会社ということなので、日頃からそのペットに関して自分の一緒に暮らすね、猫だったり犬だったりとか動物たちに対していろんな話とかがその従業員の中で出てるっていうのはあるらしいので、やっぱ日常会話としてね、動物の話が普通に出てくるから、まあそんな嘘ついてる人はいないだろうというのが、そのiPet 損害保険という会社の中ではしっかりペットと一緒に暮らすっていうのが認識が高いんですよね。青いソニカさんから、私も猫を飼っているのでそういう制度があればありがたいですねと。まあ一番長生きするのがねいいんですけど、やっぱ命あるものは終わりが来ますから、そういう時にね本当にそういう制度があるとありがたいですよね。ペットが亡くなるって本音を言えば考えたくないですよねと、じゅんさんから。そうなんですよね、そうなんですよね、考えたくないけどやっぱ直面してしまう。一緒に暮らすとね、人間よりも動物の方が寿命が短いっていうのがほとんどですから、もちろんね長生きする、人間よりも長生きする動物もいますけど、猫とか犬とかはね人より先に亡くなってしまいますからね、寿命で言うと。そういった時にやっぱり忌引制度ありがたいんじゃないかなと
思いますが、皆さんはこの制度どう思いますか？ぜひこの制度がね、どういうふうに広がっていくのかっていうのを今後の動きもチェックしたいなと思います。今日のアニマルニュースは、ペット保険会社がキビキ3日間の休暇制度を導入したというニュースをお伝えしました。以上、アニマルニュースのコーナーでした。川光愛のアニマルカンパニー、アニカンお届けしています。今夜は生放送なのでトークテーマを設けたいと思います。どんどん皆さんツイキャスでコメントしてくれるとありがたいですよ。私ちょっと久しぶりの生放送でね、若干ドキドキしています。今夜のトークテーマは、動物と一緒に暮らしていくためにです。動物と一緒に暮らしていくためには何をしたらいいか、私たちは何ができるか、まあ今でも一緒に暮らしているんですけど、やっぱりこの番組でもいろいろ紹介していますが、やっぱり殺処分がなくならないっていう現状だったりとか、いたずらに動物の命が奪われるっていうのはやっぱりまだあるので、そういったこともなくしていく、本当の意味で動物と共に一緒に暮らしていくためにはどうすればいいのかっていうのも、今日はトークテーマとしてちょっと皆さんと考えていきたいなと思います。動物と一緒に暮らしていくためには、まずは私自身はですけど、やっぱり周りの理解っていうのはすごい大きいと思うんですよね。先ほどのアニマルニュースでもありましたけど、動物に携わるというか関わる会社だから、動物が亡くなった時、愛猫愛犬が亡くなった時のキビキっていうのも導入できたっていうのはやっぱり大きいでしょうし、普通の一般企業でそれができるとなると、一番トップの人がね、すごい動物が好き、猫が好き、犬が好きとか、そういう制度賛成ですっていう人が社長さんだったりとか、一番トップだったらすんなりいくかなと思うんですけど、でもそれでもやっぱりその従業員の中で理解がないとちょっと混乱を生むなっていうのは、なんとなく今想像できてしまうところがありますね。で、そういうのだと多分まだ動物に対しての理解が薄いのかなっていうのは感じますね。メールも来ております。愛ちゃんこんばんは、エヴァじゃない方のシンジですと、おツイキャスでもコメントいただいてましたが、ありがとうございます。トークテーマ、動物と暮らしていくために、抽象的な意見で申し訳ないのですが、いえいえ、もうどんな意見でも大歓迎でございます。動物と一緒に暮らす必要があるのかみたいなことでも、極論ね、そういったことでも全然大丈夫ですよ。あなたの意見をお待ちしておりますので。抽象的な意見で申し訳ないのですが、必要なのは思いやりの心を持つことだと思います。一緒に暮らしていく動物に対してはもちろん、自分勝手になっていないか、迷惑をかけていないか、周りの人たちへの配慮もしかり、当たり前のことだと思わずに行動することが大事だと思います。何かあった場合は一声声をかけるかどうかでだいぶ変わってくるでしょうし、精神的なことは実際簡単なようでなかなかうまくいきませんが、まずは一人一人が各方面に対して思いやる心を持つことが大切なのではないでしょうか。エヴァじゃない方のシンジさんからです。もうでもまさしく抽象的、思いやりの心ってね、心って見えないから抽象的に感じますけど、いやでもしっかりとした意見だと思います。この間、先週だったかな、収録の時ですけど、猫の島のお話しましたよね。瀬戸内海の香川県の小木島で、野良猫、もう本当猫の島と言われるほど猫が200匹、もう人間よりも多い、その島の人口よりも猫が多いっていう島があって、香川県の小木島なんですが、そこで6月に野良猫の一斉不妊手術が行われましたというのをアニマルニュースのコーナーでお伝えしましたが、そこももともとは、まあ、猫が普通に暮らしていて、
ただ野良猫なので誰も飼い主がいないんですよね。だからどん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 猫が勝手にって言ったらまあ自然な成り行きですよ。どんどん増えていって、ただ島なのでその漁をしたり畑をしたりっていうことで生活している人もたくさんいて、その中で猫がまあ網にかかった小魚を目当てに網をめちゃくちゃにしてしまったり、畑を荒らしてしまったり、猫もご飯がないからっていうのでやってしまったとは思うんですけど、それで生活している側にとってはもうとんでもない迷惑な話ですよね。で、その野良猫たち不妊手術をしていないので、まあ発情時のそういう声とかがすごいんですよね。もう相手を探すためにこうアピールするから声もすごいしマーキングもすごいし、そのせいでもう糞尿被害もあるし匂いもすごいしっていうので、いいことがないんですよね、人にとっては。ちゃんと管理してないと。で、そうやって野良猫たちがあっちこっちでトイレをしてしまったり、まあ発情時に仕方のないことでマーキングをして、まあ、おしっこの匂いがすごかったりとかっていうのがあって、もうこの小木島の人々はかなりの被害を被ってたわけですよ。で、その中でしっかり人間と猫が一緒に暮らすことはできないだろうかと考えたこの地区のね代表の方がいて、その方が動物の愛護団体、保護活動している団体さんに相談して不妊手術をしましょうということになったんですよね。で、まだ私が見たニュースの中では200匹いる中で100頭ちょっとぐらいしか終わってないということで、まだあと80匹ぐらいはいるそうなんですけど、それでもやっぱり被害は少なくなったっていうのもあるそうなので、まあ不妊手術の必要性っていうのもこの番組でもいろいろ伝えておりましたが、まあそれに加えて新次さんの言う人がしっかり持つ思いやりの心っていうのはやっぱり大事ですよね。で、この小木島もとある写真家の方が島に猫がたくさんいるということで、まあ、猫ブームっていうのもありますから、猫の写真をこう載せたところ、すごい観光客の方が来て、それで餌をあげたりとかしてしまって猫がまあ増えたっていう原因もあるそうなんですよね。だから観光の方は、わあ猫かわいいって言って小木島に来て、本当にいっぱいいるね、かわいいねって言って餌をわーっとあげて、そしたら猫が増えて、でも観光客の方はこの島に住んでるわけではないので、まあ観光が終わったらまあいても1泊2泊とかですよね。でいて帰って、でもずっとそこに暮らしている島民の方々はいろんな被害があって、これはね、なかなか島の人たちは本当にいい迷惑ですよね。観光客が来るっていうことで島の活性化にはもちろんつながったそうなんですけど、やっぱりうまく猫と共存できないと。で、一緒に暮らしていくために不妊手術をして、で今後まあどう変わっていくかっていうのが注目されているんですけど、猫を題材にしたイベントをしっかりやっていこうっていう動きもありますし、不妊手術もねしっかり続けて、で不妊猫ばっかりになったら生まれてくる子がいないので猫がどんどん減っていくんじゃないかっていうこともあったんですけど、その時には県内外で殺処分されてしまうという子たちを引き取って不妊手術をして島に迎え入れるということまで考えているということだったんで、これはねすごいいいですよね。だからこの島に限っての今お話でしたけど、地域でも同じようなことが言えると思うんですよね。観光客の方とかもその土地に住んでいなくても、その土地に住んでる人たちのことに少し思いやる心を、新次さんの言うようなっていうのを、観光だとなかなかねみんなハメ外したりわーってなるから、考えてない方がまあ多いのが今多分現状だと思うんですけど、だから観光地になるとゴミが増えたりとかね、まあみんながみんなそうとは言いませんが、やっぱりそれもねちゃんと誰が片付けるんだろうとか
ていうのを考えず、思いやる心を持ってないからそうなってしまったりね、するわけですから。シンジさんの言う思いやりの心っていうのはね、すごい大事だと思います。ブルガリさんから来てますね。すごい楽しそう。ギノワン、万歳、万歳、わっしょい、わっしょい、そうれい、そうれい、お祭りだ、キサズで、俺、参上？どこに？ツイッター上に参上？ありがとうございます。なんか、はじめましてですよね。ブルガリさん、わしは動物苦手やわ、怖いし、と。猫ひろしはカンボジアに行ったのか。だいぶ草生えてるけど、よくわかりませんけど。まあ、難しい話はようわからんと。まあ、ちょっとずつね、興味持ってくれたら、私的には嬉しいです。猫観光客呼ぶ。まさに招き猫。ブルガリさん。ね、うまく共存できれば本当に招き猫ですよね。観光客が来て、まあ、そうやって動物にね、猫に餌をあげたりするのも、ちゃんと、そのルールを守れるように設定したら、まあ、この餌をあげてくださいって、なんか、まあ、売っちゃうとちょっと商売すぎるけど、まあ、ちゃんとルールを守れるようにね、本当にしていけば、ちゃんと島にお金も来るし、っていうので、いいなと思うんですけどね。まさに招き猫、確かに。エヴァじゃない方のシンジさんから、思うだけでなく、次の行動に移せる人はすごいと思いますと。うん。間違いなくそれですね。なかなかね、そういう、まあ、殺処分される猫とか、動物たちとか、犬とか、かわいそうだなとか思う人いっぱいいると思うんですよね、現状を知ると。でそこからでもどうするかっていうのがやっぱり大切で、シンジさんの言うように次の行動に移せる人、世の中にどれだけいるだろうかっていうのは考えますが、まあそういう動物の話に限らず、こうなりたいなとか自分がこうしたいなって頭の中でたくさん思うこと、もう妄想は膨らむけれど、じゃあ何をしようって行動に移せる人って少ないですよね。私もね、考えて結局考えただけっていうことは多々あります。あれやりたいなとか、あそこに行きたいなとか、こういうことしたいなとか考えても、結果的にそう、なんか日常でね、精一杯になっちゃうんですよね、そういう時って。もうほとんどの人がそうだと思うんですけど、でも一個でも、何か一つでも何か行動に移せることができれば、なんかちょっとずつ変わっていくんじゃないかなとは思いますよ。ブルガリさん、姉さん猫好きなんかと。姉さん猫好きです。川光愛と申します。そっか、ツイキャス名前出ないもんね。なんかどっか名前コメント後で打っときますよ。猫好きです私。まあ動物基本的に好きですが、まあ知識は浅いけど大好きっていう気持ちはすごい持ってます。ずっとね、小学校ぐらいの頃から猫と一緒に住んでたんですよ。じゅんさん、猫じゃない、餌を100円で売ればいいかも、過去笑いと。猫を100円でって言ったらちょっと大変だよね。今読み間違いがひどかったね。でもなんか恋とかさ、子供の国とか、ちょっと100円で餌売ってたりするもんね。なんかそういううまいことを本当に人にもいいような猫にもいいようなっていうのが、この香川県の小木島でできて、全国の見本になればいいなと思います。皆さんツイキャスでもコメントたくさんありがとうございます。引き続き今日のトークテーマ、動物と一緒に暮らしていくためにコメントお待ちしておりますので、また後でね、トークテーマの時間設けます。もちろん普通歌、普通のお便りも募集しておりますし、アニマルエピソードもお待ちしております。メールアドレスはanimal@fmginowan.com です。メッセージお待ちしております。それでは引き続きアニカンお楽しみください。一旦 CM です。アニカン。今日なんか人いっぱい。
外が。お、ジョンさんありがとうございます。川光愛でございます。川光愛のアニマルカンパニー。知って広がるアニマール。知って広がるアニマール。このコーナーでは動物に関する出来事をいろいろと紹介。知ることで動物たちと人と人との輪を広げていきましょう。というわけで今夜お届けするのは、もうだいぶ暑くなってきましたからね、人もそうですがペットたちも気を配って気をつけないといけないです。今日はペットの熱中症についてお届けします。今日は犬の場合です。犬なんですけど、犬の汗腺は主に肉球にしかなく、人間のように発汗する体温調節があまりできません。人はね、汗をかいて体温調節したりしますが、犬はなかなか難しいんですね。犬は体温調節のほとんどを呼吸で行っています。なので特に水を十分に飲めないような場合は排尿を我慢してしまう環境下では熱中症になりやすいです。犬の熱中症で最も多い原因は車内での留守番です。これ見かけたことある方かなりいると思います。一緒にね、動物とドライブとかどこかにお出かけっていうのはいいんですけども、動物をねそのまま駐車場とかの車に留守番させてしまうという飼い主さんがよく見られます。これは犬の熱中症の原因になります。日差しの強い駐車場でエアコンをつけずに停車した車内は熱がこもります。温度が急上昇。また人が通ったりいつもと違う環境で留守番をすることによって犬が興奮してしまう、そういったことがあると体温も急上昇し熱中症になってしまう可能性が高まります。また閉め切った室内での留守番にも熱中症の危険があります。カーテンをせずに直射日光が入り込む状態だったりとか、ゲージの中などに留守番させるときは入れておく、ゲージの中に入れるって方いるかもしれませんが、ゲージの中などに入れておくと犬が暑くなってきたときに涼しい場所に移動できないっていうことがあると危険です。また蒸し暑い日に屋外に連れていく、まあ天気がいい時にね散歩するっていう方多いと思うんですけど、そういった蒸し暑い日に行くと犬は人より地面に近く歩きます。地面に近く歩く犬は照り返しを受けやすいので熱中症の原因になってしまいます。その辺を予防するにはやっぱり飼い主さんがしっかり犬の様子をね見ておくっていうのは必要なんですが、犬を室内で一人留守番させる場合にはカーテンを閉めてエアコンをドライ、除湿に設定しておくことは基本です。で、水を十分に用意しておく、いつも通りだと少ないなって思う場合は大きい器にね留守番用のというのを新しく準備して、ちょっと大きめの、何時間か帰ってこなくても大丈夫っていうぐらいの器を準備しておくといいかもしれません。またクールマット、今ペット用もありますね。ペットショップ、ペットボックスさんにも猫用があったので私去年の夏かな買いましたが、そういったクールマットだったり氷水を入れたペットボトルを置いていくのも効果的です。またゲージの中に入れてお留守番をさせるという方は置き場所にしっかり注意してください。直射日光が当たる場所はもちろんダメですが、クーラーをかけた時に直撃するような場所だと冷えてしまって逆にダメとかあるので、日当たりが悪すぎずみたいな、ちょっと難しいですけど、エアコンの場所、日光の場所、日の当たる場所、ちょっと注意してゲージを置くようにしてください。そして車でお出かけする場合、
なるべく車内に一人で留守番をさせないっていうのはもう原則ですね。ですがどうしてもペットが同伴できない場合、まあ、どうしても同伴できないなら一緒に行かないっていうのはあるかもしれませんが、まあ、一緒に行った先でちょっとワンちゃんを置いていかなきゃっていうどうしようもないことがあった場合は車を日陰に止めたり風通しの良い場所を選ぶように心がけましょう。また散歩するとき、蒸し暑い日、暑い日はアスファルトの照り返し本当にワンちゃんにとっては結構きついです。なので日中を避けて早朝または夜にすると安心です。またアスファルトではなく草や土の上を歩かせられるようにするといいですね。いずれにせよ水分補給はしっかりさせること、そして犬の状態はしっかり見ておくことが大切です。ワンちゃんは呼吸によって唾液をねこう蒸発蒸散させて、その蒸散した時の熱によってで体温調節を行っているんです。なので犬がこうわーって走った時にハッハッハッと舌を出してやる光景よく見たことあるかもしれませんが、あれは体温調節にねとっても大事な行為なんですね。なので湿度が高い日とかだとこの唾液が蒸散するっていうのが難しくなったりします。なのでそういう時、蒸し暑い湿度の高い日っていうのも熱中症の危険があるので、ワンちゃんを飼ってる方はちょっと注意して過ごしてみてください。熱中症対策をしっかり行って愛犬と一緒に楽しく夏を乗り切りましょう。ワンちゃんを飼ってる愛知県のユーミンさんは、我が家は夏場の散歩目的以外のお出かけには犬を連れて行きませんと。それもね一つの選択肢ですよね。本当にこの夏場暑いのに駐車場でワンちゃんをっていうのが一番辛いと思うので、ワンちゃんの体温もねもう興奮して体温も上がる、車内の気温も上がる、結果熱中症にってなると大変なので、ぜひワンちゃんと長く一緒に暮らしていくためにこの夏熱中症、まあ人もそうですよ、しっかり水分補給して、まあ、塩分とかもねスポーツドリンクとかいろいろ今ありますから補給しながら、まずは飼い主さんの安全も第一です。そしてワンちゃんの安全、熱中症にならないようにしっかり皆さん気をつけて夏を過ごしましょう。知って広がるアニマール、今夜はペットの熱中症について犬の場合でお届けしました。以上、知って広がるアニマールのコーナーでした。さて今日は犬の場合やったので、来週は猫の場合にしようか、熱中症になった時どうしようかっていうのにしようかちょっと考え中です。土佐犬も熱中症になるのかと、ブルガリさんから。熱中症になると思います。やっぱ種類によってでもなりにくい犬、なりやすい犬っていうのがいて、土佐犬はどっちかな、ちょっと知識不足で申し訳ないですが、でも犬飼ってないですもんね動物はちょっと怖いし苦手とさっきおっしゃってましたから。まあね、そういった方もいますよね。私もね犬はね大好きなんだけど、昔一回襲われた経験が子供の時にねあるので、ちょっと怖かった時はありましたね。でその後猫を飼ってることがね多かったんですけど、犬もポメラニアンをね、まあ、土佐犬とまた全然違う犬種ですけど、ポメラニアンを飼ってたので、まあ、その子もすごい可愛くって、まあでも猫の方が多かったですが、犬も猫も好きですね。じゅんさんから、スーパーの駐車場でエンジンかけたままの車内に犬がいるのを時々見ますと。まあ、そういった場合は多分車内でエアコンをつけるっていうことを飼い主さんがされているのかなと思うんですけど、まあ逆に車のバッテリーも上がってね、エンジンが熱くなるから、まあでも車内は涼しいから、まあ時間によってはその方がいいのかもしれないですね。でもエンジンかけっぱなしはまた逆にね危なかったりするもんね、いろいろ。だから一番はやっぱり犬を室内に置き去りにしない、車内に置き去りにしない。室内はまあしょうがない時ありますが、車内にねこの暑い日にっていうのはちょっと気をつけたいところではありますよね。
さてアニマルカンパニー、今夜は生放送でお届けしております。今夜のトークテーマは動物と一緒に暮らしていくためにでお届けします。私たちには何ができるでしょうか。動物と一緒に、本当の意味で一緒に暮らしていくためには何ができるのか、何を考えていかないといけないのかっていうのを今夜は皆さんと一緒に話していきたいなと思います。ぜひツイキャスの方でも、コメントお待ちしておりますし、メールで送っていただいても構いません。メールアドレスはanima@fmgino1.com です。ぜひお待ちしております。じゅんさんから来ておりますよ。トークテーマ、動物と一緒に暮らしていくために、いつも外に出ている猫はこの暑い時期涼しいところを探していると思います。しかし家猫の場合、室内はどこも暑い。出かける時などエアコンをかけていかないと大変なことになりますよね。でも猫の場合、室温を何度設定すればいいのか、何度に設定すれば快適なのかなと考えてしまいます。もし寒かった時に入れる箱も必要かなと思いますね。それにたっぷりのお水、ペットは大事な家族の一員ですし、できるだけ快適にって思います。アイちゃん生放送頑張ってくださいと、あと写真がついてる画像、猫の画像かわいいよ。犬じゃない、いとこの家の猫、女の子です。桜猫なんですよと。へえ、だらっとしていることが多いですが、スマホを向けるとなぜかキリッとポーズをとってくれますと。かわいいね。いや、シャキッとしてますよ。あのね、白黒模様のお花がね、なんかちょっとハートマークに見えるような、なんかお花に特徴のある模様のある女の子なんだね。かわいいね。なんかね、写真撮られるときね、わかるよね猫って。あ、犬もそうだと思うんですけど、動物って結構カメラを向けられた時にキリッとすることありますね。ありがとうございます。ちょっと今ね、癒しがありました。あ、みんなに見せられなくて残念だよ。私だけ楽しんでるよ。猫は、私の家の猫はやっぱり、うちはね、そんなに日差しが入らないんですよ。まあ、それちょっとやばいなって思うけど、あの夕日はね入るからちょっと気をつけたいんだけど、日中はそんなに部屋の中にガーッと入ってくるけど、そんなにね、気温上がらないかなぐらいなので、まあカーテンは閉めてるんですけど、ちょこっとね安全なところの窓を開けて、風がある日は風通しよくして扇風機回してとかで、クーラーの場合はやっぱ除湿ですね。で、お水はやっぱりたっぷり用意してっていうのはやってますね。で、どうしてもやっぱりでも日中本当家に入れない時は暑いからエアコンかけるけど、あんまりね、本当18度とかさ、20度とかにすると寒いので、20、まあやってて7度とか6度ぐらいにしてるかなっていう感じです。ちょっとね、これ私論なので、どれだけ正確かっていうのは危ういですが、でもお家買ったらね、うちの猫はねすごい快適に暮らしてますよ本当にね。でもとりあえずそういう、なんていうの、気温の変化とか猫はとか犬は敏感ですから、暑かったり寒かったり温度調節がねなかなかできなかったりするから、ちょっと飼い主さんは知識を増やして気をつけたいですね。ブルガリさんが、小さい頃犬に追いかけ回された、追いかけ回されたい記憶がある、追いかけ回された記憶、あ、嫌な記憶があるか、追いかけ回された嫌な記憶があるからトラウマなのと。わかる。私克服したけど、ブルガリさんは克服できなかったタイプなんですね。なかなかね、でもそういう幼少期とかにあったことって結構残りますからね、動物に限らずですが、あった嫌なこととかさ、そういうのって大人になってちょっと思い出すとグハッてなる時があるので残っちゃうんですよね。で、克服、まあ犬にとか猫に限っては克服するにはやっぱり一緒に暮らすっていうのが一番いいかなと思うので、なかなか触れ合う機会がないとブルガリさんのようにこう克服できず、あんまりちょっと怖いかなみたいなのはありますね。私も大型犬はね、あんまり退治したことがないので、散歩に行くとうまくこう連れて行けるかちょっと不安なところはありますね。まあ猫派だから多分猫飼うけど。ライオンさんで
いいのかなこれ、一人暮らしで果たして猫は飼えるのか不安です。営業マンなので県外出張があった場合、やはりエアコンかけないといけないですよね。一度いろいろ勉強したり、実際に飼ってる人からアドバイス聞いてみますと。私ね、確かに一人暮らしで猫を飼った経験がないんですよ。でも飼ってる方はたくさんいるので、一緒に暮らせないっていうのはないと思います。すごいいいのは、この勉強したり実際に飼ってる人からアドバイス聞いてみますっていうこの姿勢が素晴らしいですよね。ライオンさんでいいのかしら。とてもいいと思います。やっぱりこのわ可愛いと思って、例えば里親探してる友達とか、そういうなんか譲渡会とかで見た時に、子猫とかだとまたね、ほんと可愛いんですよ。で、性猫のブテッとした感じも大好きなんですけど、やっぱ子猫は子猫でね、また可愛いんですよね。そういった時に見て、うわー可愛いって思って連れて帰って、でもなんか私あんまりちょっとどうやって飼ったらいいかわからないや、どうやってしつけるの、あちこちでトイレするしとか、それで飼い主さんがしっかり教えて、まあ、トイレとかそういうどこでやるんだよとか、こういうのを噛んじゃダメだよとかは根気よく動物には繰り返し繰り返し教えていかないといけないんだけど、そういうのを知らなかったりとか心構えがなかったりすると、うわ飼えないや無理だってなって、ちょっと返しますみたいなことも実際にねあったりするっていうのは聞くので、自分がまあ経済面もそうですよね。エアコンかけないといけないっていう話もさっきありましたが、まあかけなくてもしっかり猫が快適に暮らせるようにっていうのを工夫できれば、もしかしたらエアコンの節約も、まあ除湿とかだったらねまだ大丈夫かなと思うけど、まあでもすごい日当たりよくって部屋の気温クーラーつけてないとすごい上がっちゃうよとかいう場合はね、またエアコン必要になってくると思うから、まあ犬も猫も他の動物もそうですけど、やっぱりいろいろ費用はかかりますし、ご飯代もそうですけど、トイレするために必要なものとか、動物たちのために必要なもの、まあ、病院もしかりですが、いろいろねやっぱ経済的にはかかってくる部分が多いので、その辺も一人暮らしの時、まあ一人暮らしじゃなくてもそうですが、経済的に果たしてこの子が病気になった時にちゃんと病院に連れて行ってとかできるんだろうかとか、エアコンつけてても私の家の電気代は払えるんだろうかとか、そういうのもねしっかり飼い主さん側が一緒に動物と暮らしていけるのか、しかも子猫から飼ったら10年15年一緒にいることになると思うので、長く一緒にいることはとても幸せですが、それが大丈夫なのかっていうのもちゃんと考えておかないといけないよね。もし引っ越した時にその動物と一緒に暮らし始めてペット OK です、でも引っ越さなきゃ、5年後に引っ越します、猫も連れてきますってなった時に、わ動物飼えないところにしか引っ越せないってなった場合に、ちゃんとその一緒に暮らしてた動物たちの今後を決められるか、里親に出すのか、その時にやっちゃいけないのはどこかに放置するとか、動物愛護センターだったらどうにかしてくれるかなって無責任に持っていくとか、今引き取りにもお金がかかりますし、ただそんな無責任に他人任せっていうこともできない時もあるっていうか、やっちゃいけないと思うので、自分が最後までこの命に責任持てるかっていうのは、もっとね本当は気軽に猫と接したり犬と接したり、犬と猫と他の動物たちと過ごしていけるようになった方がいいけれど、でもね命あるものを責任持って一緒に暮らしていくためにはちゃんと考えておかないといけないこともあるので、ぜひその辺はなんかね、でも難しく言っちゃうとね、こうはじゃあやめちゃおう、なんかめんどくさそうってなっちゃうけど、まあ考えることも必要だよっていうことがね、それは伝わえないといけないですからね。猫が好きな方とか一緒に暮らしている方はね、その辺はちゃんとしっかり責任持って一緒に暮らしているわけですから、
さて曲が流れてきました。もうエンディングです。早いね。じゅんさんは旅行に行く場合はペットホテルに預ける方が多い気がしますと。これもとっても大事だよね。まあ不安はあると思いますけどね、猫とか犬とかには。でもお家でね、いたずらに不安にさせるよりはちゃんと見てくれる人が、異常があった時に対処してくれる方がいる方がいいですよね。ユーミーさん、旅行に行くときは家族の誰かが必ず留守番です。エアコンはエコモードで、人感センサー類は反応しなくなるのでセンサー切っておきますと。あ、そうそう、ユーミーさんからねメールが来てたんですよ。そのね、今人を感知するセンサーっていうのがエアコンついてるのがね結構出てるんですけど、それは主に人の立ち上がった上半身の形に反応するそうで、ペットや赤ちゃんには反応しないそうですと。ユーミーさんのメッセージから。留守番させるときはセンサーを切っておくことも重要だと思います。人も犬も熱中症にかからないようにしましょうね。ではではと。これすごいね、わかんない人もいると思うので、私もうちセンサーとかないからわかんなかったけど、もしそういうセンサー付きのやつがあった場合は切っておくのは確かに重要ですね。そしてユーミンさんのお父さん亡くなってしまったということでメッセージ書いております。3月に父親が再入院して、5月に父親が体調急変により他界と。ユーミンさんも本当たくさん大変だったことあると思います。お父さんのご冥福お祈りします。一緒に過ごせた日々があると思うので、まあ、今は落ち着いているのでこうやってラジオも参加してくれていると思いますが、ゆっくりでいいのでまた徐々に番組にも来てくださいね。ありがとうございます。さてここでワンズパートナーの解散の譲渡会のお知らせです。毎週日曜日、ワンズパートナーの会さんでは譲渡会を行っています。今週は7月24日日曜日、ペットボックス茶炭店にて、新しい家族を待っているワンちゃんに皆さん会いに行きませんか。7月24日日曜日、ペットボックス茶炭店にて午前11時から午後2時開催予定です。ぜひ皆さん Facebook チェックしてお出かけください。今夜もたくさんメッセージとありがとうございました。ちょっと時間配分間違えてメッセージ読めなかったのがあるよ。大変申し訳ないです。また次回にもね、読みたいと思いますのでメッセージお待ちしております。今日は初見さんもたくさん来てくれてありがとうございました。アニカン来週は収録放送です。また番組ツイッターでお知らせしますので参加お待ちしております。今夜もたくさんメッセージありがとうございました。アニマルカンパニー、この番組はNPO 法人ワンズパートナーの会、つなぐ沖縄の協力と、ペットボックス沖縄の提供でお送りしました。皆さんツイキャスもコメントありがとうございます。アニカン聞いていただいてありがとうございました。また来週です。バイバーイ。